幸せの直行便に乗り換えるなら主家塾。はい、今日のテーマはですね、旦那が嫌です、話もしたくない、別れたい、離婚でそこに行く前に、うん、そういう風にもう気持ちがいってしまう前にちょっと今日はこの話をね、うん、聞いてもらいたいと思って、お話ししていただきます。はい、熟年夫婦であったりとか、そんなのね、二度の離婚の私に言われたくないっていうところはあるかもしれないけれどもその教訓を踏まえてラブラブにまた戻るお話を今日はしたいと思っています。村山先生もねよく言われたんだけれども、男の人とね女の人っていうのはまあこれ陰と陽なので、まあ一緒にあってまあ一体みたいなところがあって、お互いがこう助け合うもの、全然ね違うものがあって、違いがあっていいっていう風なんだけど、その違いがだんだん嫌になってきて、価値観が合わないんですとか性格の不一致でとかっていう風にだんだんなってきて、どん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 嫌なことばっかりがもう目についていく。新婚の頃はあーもうこんなところに靴下かーとかって言ってね洗濯機にね入れていたりして、母親のように面倒を見てきてて、で今になったら私お母さんじゃないんだからとかっていう風になったりするんだけれどもね、なんか結構夫婦間の問題ってあったりすると思うんですよ。すれ違いっていうか勘違いしてるところが多くて、女性だったらね、ずっと美しくあり続ければいいんだけれども、旦那さんはね何を求めてるのって言ったら、結婚したばかりの時には本当に明るくて笑顔で、そして痩せてて綺麗だったのに、トドみたいななんかゴロゴロと寝ててみたいなね、そういう風になってる時があったりして、奥さんに綺麗でいてほしいなっていうその旦那さんに対して、奥さんの方としてはあなたの稼ぎでなんか無駄遣いしたくないとかっていう風に思って、だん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 こう節約しようとかっていう風に思うから美に対する自分のケアとかっていうものをおろそかにしていったりするケースもあるけど、望んでいるものと望まれているもののね違いがちょっとずれたりっていうことがありますよね。おかずを節約しようと思ってもうどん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 減らしていって、すごい質素なね食卓とかになっていたら、俺はこんだけ稼いでるのにこんな食事かとかっていう風に旦那さんは思ったりする。自分がこんだけ稼いでるんだったらもっといいもの食わしてくれよとかっていう風に思うかもしれないけど、何を私はねこの食費の中でこれだけやってるのよみたいな感じになって、相手に良かれという風に思ってやっているのに、そのもつれが生じているケースとかもあったりするので、一緒に寝るのは嫌よとかって言って寝室がもう別になったら、風水的にはもうダメです。風水的にはもう寝室はもう絶対に同じ部屋がいいっていう風だけど、結構家庭内別居のね多いですよね。多いと思う。もう同じ空気も吸いたくないって、テレビとかもね横でこうやって見てるっていう夫婦なんかもいたりして、右耳が聞こえなくなって最近難聴でとかっていう方のね治療とかをさせていただくケースもあって、いろいろとヒアリングしていくと、旦那さんがいつも右に座られてる座ってらっしゃるのが右側だから、旦那さんのねもう言葉を聞きたくないっていうような感じで耳が反応して聞こえなくなるっていう風なので、そういう風にして体もだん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 そうやって拒否していったりして、最後匂いが耐えられませんっていう風になったら、もうそれはちょっとね、終わりです。村山先生もそれはもう最終段階かなっていうふうには言われていたっていうことがあります。体臭がもう耐えられないってなったら、もうこれ感覚の問題なので、まあ、これは若いうちには結構あるんです。自分がね娘を産みました、娘と自分の旦那さんが近親相姦にならないために、思春期にはお父さんの匂い嫌いとかっていうふうにできているんです。でも子供が生まれた後は子供を一緒に育てていこうっていうふうになって、もう一度お父さんと仲良くなって孫をね育てていくっていう風になるんだけれども、そういうような形で私たちのその体臭とか出るホルモンっていうようなものは意味があるものもありますけれども、血っていうのはね近しい同士だと問題はね出てくるので、イギリスのね皇室のように黒人の方と結婚するのように、自分のところとすごく離れた血の人と結婚すると案外いいことがね遺伝子的にも良くなっていくよ。違いが大きければ多いほど良いのに、近しい者同士の結婚っていうのはね問題があるっていう風で、まあ似た者同士っていうのもなかなかこれがね夜の生活がなかなかなくなって、似た者同士なのでお友達みたいみたいなね夫婦もいたりすると思うんですけれども、やっぱりその相手のところが一個でも嫌だなっていうと、どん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 嫌なことばっかりが目についてきているっていう風になったら、ぜひ
韓国ドラマを見てください。韓国ドラマにヒントがあるんですね。なんかやっぱりね、恋愛を疑似恋愛した気分になるんですよね、うん、自分がその恋愛をしてなくても脳が自分が見たものを体験したっていう風に思うんですよ。だから例えばマラソンを見てても、私は走ってないけどマラソンを見てるだけで筋肉がつくと言われています。この脳は自分が体験してるのか人が体験してるのかがわからないから、韓国ドラマでどっかのお金持ちのお坊ちゃんと結婚して身分が違うとか、もう本当にいろんなもう設定の恋愛のドラマがいっぱいあるので、もう中毒のようにね見てハマっていくと思います。好きなことで幸せな気分になったら、自分の脳はそれで疑似恋愛をしててもう何をやってでもハッピーな状態になっているので、この状態で旦那さんを見ると一個ぐらいは素敵なところが見つかるようになりますなるほど。そう、全部を好きになる必要はないの。もう人でもそうだけれども、いろんな人を見てたらここは好きだけどここはちょっとなっていうところは誰にだってある。もう自分にだってそうだし、でも全てを求めるよね。旦那さんがドライブもうまいとか、お金の稼ぎもうまいとか、何かは得意だけれども何かは不得意かもしれないっていう風なのに、全部を求めてしまって期待してしまってっていうよりは、ここはすごく素敵な部分だと思うっていう、例えば自分がね気学とか思いっきり勉強してたりして、お金を使って勉強してても何も反対しないなーっていう場合、反対する人よりは全然良かったりするのに、何にも言ってくれない、一緒に非番切符も言ってくれないとかっていう風にして、足りない部分とかしてくれない部分に目が行っていったりすると、ない不足不満っていう風に持っていってしまうので、もしかしたらそんな何にも言わないっていうことはとても愛情かもしれない。関心がないわけではなくて、あなたがそれを好きでやっているんだったらそれを応援するよっていうのが、あえて何も言わないっていう立場なのかもしれないよね。韓流ドラマの中に、夫婦関係を良くするヒントみたいなものはあるんですか？私たちって感情が動くから、感情がすごく幸せであって、ウキウキしてワクワクしてっていう、この恋愛の時のパワーってすごくないですか？恋愛している時って食べ物食べなくても生きていける、もう満たされていて甘いものとかを食べない。だけど結婚して結構甘いものバーって食べるようになって太ってしまったっていう人たち多いと思うんだけれども、まあ幸せ太りなのかもしれないけど、恋愛してる時はあーもう喉通らないってなったはずなの。だから口寂しいみたいなところはなくなってくるかなっていうようなところもあったりするし、やっぱり自分が幸せで満たされているっていう、まず感情が先にありきで現実っていうのが生まれていくので、常に自分がいい状態を作るっていうところで、不足不満の人生を毎日愚痴を言ってっていうよりは、15分ぐらいでも1時間ぐらいでも例えばいい気分になったら、そのウキウキの状態で人にも親切になる、子供たちにも優しい気持ちで接したり、旦那さんにも優しい気持ちで笑顔も出てきたりするっていうのは、自分の状態がアゲアゲのモードだったりするといい状態になるじゃない。だから音楽を聴いてアゲアゲになるんだったらそれもいいと思う。この音楽聴くとすごい自分は気分が良くなるとか、私このコーヒーを飲むと、このお菓子を食べるととか、何かもので自分がすごくいい気分になるんだったらそれもあり、それも気学としてはそう、自分の機嫌が良くなるものを知っておく、それが最大吉報だったりして、元気がない時には最大吉報のものを食べると元気になるっていう風で、その気がいい状態になればそれに引き寄せられていい現象が起きてくるっていう風なので、まずは自分をこう高めるというか、落ちている波動を上げるっていう風だとしたら、好きなものを作るっていう、これが夢中なんだっていうようなものを一つ持っておくのに、韓流ドラマはすごい買ってるなと思う日本の全体に。やっぱりおばさんたちがこれだけ元気な日本で、男性にこう伸びていて、仮想的にも見てもこれはおばちゃんパワーだと思うんだよね、日本が元気なのは。でほとんどの人たちが戦時中あるいは戦後、自分の好きな人とは結婚できなかったであるとか、あるいはまあ恋愛と結婚は別でも本当に好きな人
人とは結婚できなかったっていうような人が、今ちょっと時間の余裕もあってテレビも見れるようになってとか、まあ、今 Amazon プライムとか Netflix とかいろんなものがあるので、まあ、いつでもそういうものが見れる状態にはあるんだけれども、ああ疲れたなっていうような時に、清涼飲料水的に頭を空っぽにしてね、楽しめる見れるようなところもあるし、まあ、気学のいろんな用語、液の用語、王様のこととか、帝王学なので、帝王学っていうのは韓流ドラマからすごい私はね学んだ、兵法だったりとか戦争のやり方とかが経営にも生かされたりとかっていうのがあるので、これからなんかビジネスをやりたいっていう女性にとってもすごく勉強にもなるし、そして旦那さんのね、そういう嫌だなっていうようなところも一つだけでもいいので、ここはいいところかもしれないっていう風にまた目がね、ハートマークになっていくんですよ。あと分かりやすいですもんね、うん、ストーリー、うん、そのすれ違いも客観的に見てるこっちとしては、うん、そういうつもりじゃないのにみたいなシーンみたいな、そう分かり合えない平行線だけれども、俯瞰から見たら、あ、実は思い合ってるんじゃない、実は理解し合いたいんじゃないとか、実は本当は幸せになってもらいたい、良くしたい、貢献したいっていうかね、なんかそういう思いがあってやってるのに、あ、もどかしいっていうのが見えると、それは自分の夫婦もそうだったなっていうふうに思ったりするので、旦那さんがねゴルフの話ばっかりしてつまらないとかって言ったりするかもしれない、会社の話ばっかりしてつまらないって、会社の話を一生懸命聞いても、あなたがもしね、気学の話を一生懸命してもつまらないって思われるのと一緒で、ゴルフの話をしてる時に、ゴルフの何に面白いと思っていて、何に対して成長したいと思っているとか、その人に興味を持って話を聞いてあげられるようになると、話がね、コミュニケーションが上手になっていくんですよ。子供とも一緒で、うちの子供はもうアニメが大好きで、アニメの話をします、なんかポケモンの話とかプリキュアの話をします。私はポケモンとかプリキュアはあんまり好きではないかもしれない、あーもういいもういい、その話なんかね全然面白くないって言っちゃったらダメで、プリキュアのこんなところにときめくんだとか夢中になるんだとか、その人に興味を持ってその話を聞いてあげられるようになると、人間関係がすごく変わってきます。一つでもいいので好きなところを見つける、それから旦那さんのね、うん、旦那さんのいいところ、子供もそうです、子供のことを好きになれないっていう人も結構いて、うん、我が子が可愛くないとかっていうのはやっぱり不幸だから、自分の子供が可愛くなるのも、お話を聞く時に相手の何にそれは夢中になってるんだろうなとかっていう風な目線で見出すと、自分のいいところも再発見できるようになって、人間関係がもっともっとラブラブになっていくと思います。ぜひ参考にしていただいて、はい、人間関係を、これはまあ旦那さんだけじゃなくって、うんうん、他のね、上司でもそう、子供でもそう、うん、お友達でもそうというところで、うん、ぜひ参考にしていただきたいなと思います、はい、はいはい、じゃあ今日のお話が参考になったなっていう方は、ぜひチャンネル登録を、はい、お願いします。グッドボタンもお待ちしております。はい、ありがとうございました、はい。